どうも、作曲家のトイドロです。今回分析していくのは、ビル・エヴァンスのクワイエット・ナウという曲なんですけども、ビル・エヴァンスといえばね、ジャズの歴史を語る上では外せない、すごく重要な作曲家です。で、このクワイエット・ナウっていう曲は、実はね、ビル・エヴァンスが作曲したものではなくて、もともとデニー・ザイトリンっていう別の人が作ったものを、ビル・エヴァンスがカバーしたものになってます。いきなり豆知識ですけども、ザイトリンはね、このクワイエット・ナウという曲は、学生時代に演劇のための音楽として作ったそうです。で、ちなみに歌詞なんかもついてるんですけども、あんまり歌詞付きの方はね、有名じゃないですね。で、ザイトリンはね、ジャズのピアノ奏者でもありつつ、精神科医でもあるっていうね、ちょっと面白いバックグラウンドの持ち主なんですけども、そんな彼の曲をビル・エヴァンスが気に入って、たびたび演奏していたと、そういう曲なんですね。ではまずこの曲ね、冒頭部分聞いてみましょう。こんな感じの曲です。はい、めちゃめちゃしっとりしていてとても綺麗なジャズバラードだと思います。ちなみに今回分析していくのは、ビル・エヴァンスが1968年にモントルージャズフェスティバルのステージで演奏したライブバージョンです。この演奏がクワイエット・ナウの中では名演と言われてるわけですけれども、ビル・エヴァンスがね、一番脂の乗った時期の演奏だと。モントルージャズフェスティバルっていうのは当時ではね、まだあんまり存在感がなかった有名じゃないフェスだったんですけども、この時にビル・エヴァンスが素晴らしい演奏をしたことによって世界的なイベントにこの後なっていくという、そういうきっかけになった演奏でもあるわけです。ただ残念なことに、その時に演奏された曲のアルバムの中に、このクワイエット・ナウだけ実は含まれてないんですよね。なんでかっていうと、当時はね、レコードに収録できる時間に制約があって、そこに収まりきらなかったから、クワイエット・ナウだけ覗かれちゃったと。そういう悲しい事情があって、あんまりね、この曲、当時はそんなにメジャーな曲ではなかったそうです。ただね、後々 CD としてそのアルバムが出された時には、このクワイエット・ナウも含まれていて、それでね、今では僕らは当時の演奏を聴くことができます。さあ、そんな感じでね、豆知識からいきなり入っちゃいましたけど、この曲のね、分析していきましょう。まず、この曲の全体的な特徴から話していきます。この曲の形式はとても一般的なジャズの形式ですね。テーマを示して、でその後、インプロビゼーションの部分でソロをやって、で、最後にもう一回テーマを再現して終わると。そういうシンプルな形式です。で、この曲ね、一番特徴的な部分がどこかっていうと、僕はね、実はリズムだと思います。ビル・エヴァンスのとても特徴的な部分が出てると思うんですよね。というのも、ビル・エヴァンスはね、すごく緻密にリズムをずらすことによって、まるでね、ピアノソロなのに、いろんな楽器が合奏してるかのような、複数の人たちが掛け合いながら演奏してるような効果っていうのを、この曲の中に生んでいます。実は、ビル・エヴァンスはね、ジャズのプレイヤーとして知られる一方で、クラシック音楽もすごく好きだったようで、特にね、バッハが大好きだったそうです。で、バッハといえば、対位法。たくさんのメロディーがお互いに絡み合いながら複雑に進んでいくっていう音楽の第一人者として知られてるわけです。で、その影響っていうのがね、このクワイエット・ナウの中にもとてもわかりやすく出ています。でちなみに、デニー・ザイトリンが演奏した原曲のバージョンでは、あんまりね、そういうリズム的な絡み合いっていうのはなくて、どっちかというと和音の響きを聞くみたいな方に特化した作りになっています。なので、この辺の工夫っていうのはビル・エヴァンスが独自にしてるんですね。で、コード進行の方はどうなってるかっていうと、実はかなりシンプルなんですね。基本的には2-5-1を繰り返しながら進んでいくと。ただ、やっぱりね、ビル・エヴァンスはクラシック音楽の影響を強く受けているので、和音が鳴っている中にも、横向きに動いていくメロディーラインっていうのが隠されています。これっていうのはこの後の分析で詳しく見ていきましょう。さあ、それではね、まず冒頭のテーマが提示される部分聞いていきます。はい。こういう風にテーマがね、提示されていくわけです。とても叙情的でロマンチックですよね。で、この部分実はもうね、すでにデニー・ザイトリンの原曲バージョンと結構違うんですよね。試しにね、デニー・ザイトリンの原曲バージョン聞いてみましょう。はい、これが原曲なんですけども、
もともとこういう感じで進んでいくテーマだったんですね。見てもらえばわかる通り、音符がでかいですよね。あんまり細かい音なくて、シンプルに頭で、じゃーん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 って進んでいくだけです。なんだけど、ビル・エヴァンスはね、このテーマをいきなりもうこんな風にアレンジしてるわけです。もうこの段階でもうビル・エヴァンスの雰囲気モリモリだと思います。どういうところにそれが現れてるかっていうと、まずね、ここのコードですね。ここの瞬間に G 音 F っていう音コードが現れてます。で、これってイ和音なんですね。ここのコード進行ってシンプルに1、つまり a マイナーのコードから6、F メジャーのコードへ下がってるだけ。こういうコード進行なんですけども、F メジャーのコードに下がる瞬間に、一瞬ね、イオンが挟まってるわけです。こういう風に、下がる音っていうのが、イオンとして含まれた結果としての和音なので、これっていうのはね、言ってみればメロディーなんですよね。メロディー的な動きを右手がやった結果として、コードが一瞬だけこういう音コードになってると。こういう風に、和音の中にメロディーが含まれたことによって、ちょっとね、和音が変化するっていうような部分はこの後もたくさん出てきます。ここのコードもそうですよね。結構複雑なコードが鳴ってますけど、ここにもメロディーの動きが隠されてます。この真ん中のセーブがね、半音で動く。こういう内声のところにメロディーを隠すわけですね。で、ここも、イオンが挟まってますよね。こういう風に進むわけですけど、下がるメロディーがここに隠されています。そしてここですよね。もうここはすごくビル・エヴァンスらしいと思うんですけども、5小節目の瞬間、頭の部分に音がないんですよね。前の小節から音が伸ばされていて、アタックがありません。こういう風に、小節の頭で音をね、抜いちゃって、後から音が入ってくる。こういう工夫はこの曲の中にとてもたくさん見られます。ふっと頭を抜くことによって、なんかね、息遣いみたいなものが感じられる、血の通ったリズム感になりますよね。これ原曲の方では、小説の頭でね、素直にアタックしています。こんな感じなわけですけども、別にこれが悪いとは言わないんですけども、ビル・エヴァンスとは頭で素直にリズムを刻むっていうようなことはあんまりしなくて、細かくリズムをずらしていくんですよね。すごく繊細な工夫ではあるんですけども、これがすごく効果的に雰囲気を彩ってる気がします。で、そして、この3連符のリズムっていうのもね、ビル・エヴァンスの大きな特徴です。ビル・エヴァンス3連符大好きですよね。別に3拍子の曲じゃないんだけど、途中のところに3連符を混ぜ込んで、ちょっとリズムを変化させるわけですよね。これとても色っぽくていいと思います。で、3連符のリズムと3連符じゃない普通の4分音符や8分音符のリズムっていうのが混ざり合うと、リズムがやっぱり複雑になっていくわけですけども、そういう複雑なリズムで音をずらしていく。こうすることによって繊細に雰囲気を作っていくっていうのがビル・エヴァンスの特徴だと思います。で、もう一個ね、言いたいことがあって、この曲の中では、コードのね、ルートが抜かれるっていう瞬間が結構たくさん見られます。例えばここ。ここですね。この瞬間。ルートが前のところにクッて鳴らされますね。で、普通だったら、これね、ペダルとか踏んで音伸ばしたくなると思います。こういう風にやった方が、ルートがね、伸びるので安定するんですけど、ここでビル・エヴァンスはなんと、ルート伸ばさずに切っちゃうんですよね。切っちゃうことによって、この瞬間っていうのは、ルートが欠如した形になります。高音省略の形ってことですね。そして、この先の部分でもね、例えばこことかね。この瞬間も、コードが鳴らされた瞬間のこの頭の部分ではルート鳴ってませんよね。で、その後遅れてルートが鳴ります。ここで。ここで初めてルートが鳴る。こんな感じでね、一応ルートは鳴ってはいるんですけど、ルートが欠如してる瞬間っていうのも、こまめに作られてるっていう印象があります。
実はここにもビル・エヴァンスのね、工夫が隠されてるんですね。ビル・エヴァンスの特徴的なテクニックとして、ルートレスボイシングっていうものがあります。ルートレスボイシングっていうのは、ピアノがね、コードを弾くときに、ピアノの中にルートが含まれてない。そういう技法のことです。ただ、これね、基本的には、トリオの演奏とかね、ベースがいるときに基本的には使われる技法で、そういう場合はベースがちゃんとルートを弾いてるわけです。で、今の話聞いてね、別にそれは当たり前じゃんって思った人もいるかもしれませんが、もともとはね、ベースがいたとしてもピアノはルートを弾いてるっていうのが一般的な弾き方だったそうです。で、それを、もうピアノは別にルート弾かなくていいじゃんと。ベースがいるんだからピアノはルート弾かずに、上の方の音だけ弾きましょうよってやったのがルートレスボイシングで、これっていうのはね、今では当たり前になってるんですけど、そもそもビル・エヴァンスがルートレスボイシングをやったことによって広まったっていうテクニックなんですよね。要するに何が言いたいかっていうと、ビル・エヴァンスはルートを弾かないっていうことがそもそもね、頭の中に発想としてあったんじゃないかって思うわけです。ジャズでは基本的にコードのルートを弾かないっていうのは、あんまやらないんですよね。不安定な響きになっちゃうので。ただ実は、クラシック音楽では超当たり前にやります。で、さっきも言ったように、ビル・エヴァンスっていうのはクラシック音楽が好きだったと。そういうわけなので、実はこのね、ルートを弾かないっていう発想も、クラシック音楽から影響を受けてるんだと思います。で、これがまたね、とても色っぽい雰囲気が演出されていてとてもいい技術なんですよね。一瞬だけ、ルートがない不安定な瞬間を作り出して、ちょっとハッと息を飲ませるような効果を生むと。そういうことですね。で、ちょっと細かいんですけど、ここでね、ピアノの低音が先にちょっとクッて鳴らされるっていう。このテクニックも実はクラシック音楽っぽいですよね。ショパンとかリストの曲でよくあります。ピアノですごい低い音を鳴らしたいときに、左手の指の大きさが足りないので、タイミングをずらさないと演奏できないっていう、そういうことなわけですけども、これもなんかジャズっていうよりはクラシック音楽のピアノ曲の中によく出てくる形って気がします。で、この形でね、この後でも何箇所か出てきます。さて最後にもう一個ね、指摘したい部分として、ここの部分があるんですね。密集したボイシングで音が鳴ってると。ちょっと聞いてみましょう。この瞬間、A マイナーメジャーナインスが鳴らされるんですけども、こういうコードが鳴らされます。音が狭い範囲にいっぱい詰め込まれていて、半音のぶつかりも生じてると。この半音のぶつかりがいいんですよね。とてもキュイーンっていうね、切ない響きになって、めちゃくちゃロマンチックだと思うんですけども。この曲の中では、こういう、すごく密集した音っていうのがたくさん出てきます。切ない雰囲気を演出するときにはとても効果的だと思います。で、こういう密集したボイシングで音を鳴らす関係で、テンションがね、たくさん出てくるわけです。ここでも、マイナーメジャーナインスっていうね、ナインスまで積み上げたっていうテンションが出てきてるわけですけども、もっと出てきます。イレブンスとかサーティーンスみたいな高いテンションもこの後いっぱい出てくるんですね。で、こういうたくさんのテンションを使うっていうのは当時としては結構攻めた音使いだったので、ここにもビル・エヴァンスの特徴が出てるんじゃないかなというふうに思います。さあ、冒頭の8小節だけですけども、もうこんだけ語ってしまいました。この調子だとね、夜が明けてしまうので、この先の部分っていうのを見ていきましょう。はい、こんな感じで進んでいきますけども、やっぱりこの辺もね、さっき指摘したような特徴がいっぱいあります。まずここもね、ボイシングがすごく密集してますよね。そして、やっぱりここでもうルートが鳴ってません。ルートの音ってのはこの音です。ここで初めてルートが鳴らされるわけですけど、この瞬間はね、ルートが鳴ってなくて、前の小節のルートの音ってのが、ここに軽粒音として鳴らされてるだけです。で、この次の瞬間も、ここでルート鳴らして、その後ルートやっぱり伸ばさないんですね。ルートをこまめに抜いていくわけです。なんかもう本当にすごく繊細な音の変化なんですよね。とても細かく音の変化をつけて雰囲気を彩ると。で、この後の部分もそうです、やっぱり。ここも、ここで鳴らされるこの音がルートの音なんですよね。ここで鳴ってるコードは Dm7 フラット5なんですけども、一旦ね、F の音から入って、こういう風に下がっていくことによって、Dm7 フラット5に到達するっていう形になっています。ここまでやるかっていうような頻度で、ルートを鳴らしてません。小説の頭に素直にね、ルートをジャーンって鳴らすっていうことを、あえて避けてるっていうシーンが、この曲の中では本当に多いです。
はい、こんな感じで進んでいくわけですね。で、ここで一個ね、ちょっと注目しておきたいコードがあります。ここのコードです。D9th、Sharp 11th、13th っていうとても複雑なテンションが乗っかったコードですね。すごいコードが鳴ってますね、この瞬間。こういうコードが鳴ってます。シャープ 11th っていうテンションが鳴ってるのがとても特徴的だと思います。まあ、この音ですね。この音ってシャープ 11th って書いちゃうと、なんかテンションだっていう感じがするんですけども、実はね、フラット 5th って書くこともできます。要するに、第5音が下がったと。こういう風に考えることもできて、これね、実はクラシック音楽でよく使われているコードなんですね。フランス印象派の人たちがよく使っています。5度7の下方変異っていうコードですけども、やっぱりここにもね、クラシック音楽の影響出てるんですよね。ビル・エヴァンスはラヴェルとかスクリャービンみたいな印象派の音楽も好きだったそうなので、こういうところからサウンド的な影響を受けてるということができるでしょう。で、この後ね、転調に入っていくわけですけど、ちょっとこの瞬間ね、転調の仕方が面白いです。こんな風に転調しちゃうわけですね。ちょっと意外な転調かもしれません。Em7th のコードから E フラット9th のコードが鳴って、で、この後ね、Dm とかに下がっていけば、半音下降でね、ベースラインが動いていくわけですけど、この E フラット9th からそのまま D 進行しちゃうんですね。F フラットマイナーメジャー9thへ進んで、ここから、ちょっと肩透かしを食らわせるような転調です。で、ここで転調してテーマがもう一回繰り返されていきますね。この2回目のテーマはね、ちょっと面白いんですけど、1回目のテーマと結構違うんですよね。1回目のテーマと違って、ここの駆け上がっていく音がないし、1回目のテーマでは、音がね、下がっていくんですけど、ここでね。こういう風に下がっていくわけですけど、2回目の方では下がってません。こういう風に同音連打してるだけです。で、実は、原曲のテーマに沿ってるのはこっちの方なんですよね。2回目の方が原曲のテーマに沿っています。何しろ原曲の方では、テーマ部分っていうのは同音連打のメロディーになってますからね。まあ、繰り返し部分の方をシンプルにすることによって、まあ、くどくならないように、さらっと聴かせてるっていうことができるかもしれません。で、まあ、原曲と同じとは言いつつも、やっぱりね、ちょっとこう、こまめにリズムがずらされていくっていう部分は、ビル・エヴァンスの中にはあるわけです。これ低音がクッて入るっていうところですね。で、あともう一個特徴的だと思うのが、ここですね。4度体積和音があります。ここで4度体積和音が下がるっていうね、すごくエモい瞬間があるんですね。こういう音形がここに隠されています。これとても効果的ですね。4度体積和音っていうのは、響きがね、とても切なくて寒いみたいな印象を受けるわけですけど、その効果がすごく最大限現れてます。で、しかもそれが下がるっていうね、そのまんまの形で平行移動して下に下がる。これとても美しいです。なんかこの4度体積和音の使い方っていうのは、とてもビル・エヴァンスの考え方がまっすぐ現れてる気がするんですよね。どういうことかっていうと、さっきからずっと言ってる通り、ビル・エヴァンスはね、横向きに動くメロディーに対する意識っていうのが強いです。ジャズっていうのは基本的に縦に積み上げる音楽なんで、横向きのね、メロディーラインっていうのは結構おろそかにされがちな部分があります。まあ、ただその分、縦の響きっていうのはね、すごく自由なわけです。こういう4度体積和音とかも使うことができると。クラシック音楽ではこういうのあんまり使えないですからね。で、そういう響きに特化したコードである4度体積和音っていうのを横向きにつなげてね、下にずらしちゃうっていう。要するに、これコードを使って下に下がるメロディーっていうのを描いてるわけですけど、ビル・エヴァンスの曲の中ではね、こういう風になんか縦向きに積み重なっているコードの美しさっていうものと同時に横向きに進むメロディーラインの美しさっていうのも両方ともあるっていう感じがします。さあ、で、その後もね、進んでいきますね。はい、こんな感じですけども、ここにオーギュメントのコードが鳴ってる瞬間に、ここの音いいですね。こういう風に内声の部分に、やっぱりね、旋律的な動き、メロディーを入れ込むっていうのがビル・エヴァンス流です。
で、その後、ここのコードね、面白いんですよね。めちゃくちゃボイシングが密集しています。まあ、ここのコードの段階でまず、この3つの音がね、密集してるわけですけど、その後のここのコードすごいですよね。こういう音が鳴ってるわけです。どんだけ音を使ってるんだって話なんですけども、この瞬間がね、本当に胸が締め付けられるようなもう痛みっていうのを感じます。で、やっぱりね、ここもルートがないわけです。ルートが頭では鳴らされなくて、ここで初めて鳴らされるっていうね。小説の中の一番後ろで、かろうじてルートが鳴らされるっていう工夫がとても多く見られます。で、こんな感じで、ちょっとね、1回目とは違う形で進んでいくわけですけども、ここにもね、やっぱり4度体積和音が隠されていたりとか、あとはすごい密集したボイシングがね、右手で鳴らされていたりとか、そういう工夫がもう常にあります。で、このね、密集したボイシングで右手が鳴らしてる時って、まあ響きが不安定になりがちなわけですよね。ただ、ウィル・エヴァンスはそういう時にちゃんと左手の方でね、カバーをしてるんですね。左手はこういう風に弾いてます。はい。まあ、どういうことかっていうと、左手のボイシングはすごく安定してるんですよね。安定したボイシングっていうのは、例えばね、まあ、この瞬間なんか典型的な安定したボイシングですけども、いわゆる乖離配置ってやつですね。低い音だと密集配置っていうのは不安定になります。なんか、音がね、ゴーンって濁ってる感じ。乖離にすると安定してるわけですね。なので、ピアノの低音では、こういう完全5度ってのは安定しますし、あるいはね、7度ってのも安定しますね。こういう感じでピアノは完全5度もしくは7度っていう風に音を配置すると安定するわけですけども、ここではまさにそういう風になってますね。ここ完全5度。7度、7度、7度。完全5度、完全5度。つまり、右手で密集した音を弾きつつ、左手では安定した音を弾くっていうことによって、切ないんだけど情緒があるっていう、そういう響きにしてるわけですね。で、この続きの部分も聞いてみましょう。はい、こんな感じで、同じことをね、転調しながら繰り返していく。要するに反復進行っていうやつですね。ここでは半音ずつ上に転調していくっていう結構攻めたことやってますけども、結構ね、ここコード進行だけ見ると、ちょっとエモすぎて、ややくどいんじゃないかっていう気も僕はするんですよね。というのも、半音上に転調していくっていう転調自体が、かなりドラマチックな上に、転調する瞬間にね、毎回弱進行してるんですよね。5のセブンスから4のコードで進んじゃうっていう弱進行。これもとても甘いコード進行で、まあ素直にやるとね、ちょっと大味になっちゃうかなっていう感じがするんですけども、ここでもビル・エヴァンスはやっぱり工夫してるんですね。まず左手の部分ですね。こんな感じで左手がずっと動き続けていますけども、どういう風に動いてるかっていうと、このメロディーを模倣してるんですね。タラランって下がる音形を、ここで模倣して、その後も、こういう風に下がる形っていうのを模倣し続けてます。おしゃれですね。やっぱりここからもビル・エヴァンスがね、バッハに影響を受けてるってことが言えると思います。こういう風にメロディーを他のパートで模倣して絡み合わせるっていうのはまさにバッハの大砲の技術です。で、しかもね、この下がる音形っていうのを活かして、アルペジオやってるわけですけども、アルペジオをやるときに音が下がるってことは、最後にルートが鳴るんですよね。だからやっぱり、ルートが頭で鳴らないっていう、一瞬ふわって浮くような雰囲気を作り出してる。で、しかもそれと同時に、転調する瞬間ですね。この転調した瞬間っていうのにやっぱりね、音抜いてるんですよね。弱進行の甘い雰囲気っていうのを、こう、ちょっとね、一瞬ふわっと肩透かしさせることによって、まあ、和らげてるということもできるでしょう。
で、あるいは、これね、もっと深読みすると面白い工夫がされてるんですね。弱進行してるとは言ったんですが、そもそもね、弱進行したっていう風に確定するのは、ルートが鳴らされた瞬間ですよね。ルートが鳴らされた瞬間に、なるほど、このコードってのは A フラットメジャーだったのかと。ってことは弱進行だってわかるわけですけども、この、右手が鳴らされた瞬間っていうのはまだルートが鳴ってませんよね。だから、実はね、この瞬間に、弱進行じゃなくてちゃんと音がね、解決してるって考えることもできるわけです。どういうことかっていうと、要するにこういうことですね。わかりやすくするために C メジャーキーで考えます。で、この場合、弱進行ってのはどういうことかっていうと、こういう風に進むっていうことですね。5から4に進んじゃうっていうことですけども、この時ね、ルートを鳴らさなければ、こういうことができます。こういう工夫ですね。今、一瞬5から1に進んだように感じますよね。なんだけど実はこの1のコードってのは、4のコードの一部に過ぎなかったと。実は今の部分のコード進行ってのは、5から4のメジャーナインスに進んだっていうコード進行だったんですね。なんだけど、ルートを鳴らすのを遅らせたことによって、一瞬ちゃんとね、5から1へ解決してその後4に進んだっていう風に感じさせることができるっていう技術なんですけども、実はね、ここは深読みするとそういう技術も使われてるっていうことができます。ここの瞬間なんかは特に顕著ですよね。ここね、一瞬解決した感じしませんか？この瞬間はね、ここでルートが鳴らされるから、A メジャーナインスのコードなんだってなりますけども、ルートがね、ここだっていう風に考えたら、普通にこのコードっていうのは E メジャー6のコードになります。いや、細かいですけどね、細かい部分でこういう緻密なことをしてるわけです。で、ここから先の部分はね、もうメロディーとベースがとても心地よく絡み合っていきます。はい、こうやって進んでいくわけですけども、もう楽譜見てもね、いろんな成分が絡み合ってるなっていう感じがします。ベターっとコードを伸ばす瞬間ってのは本当になくて、こまめに音がいろんなところで鳴らされてるという風に言えます。さて、この後ね、テーマがもう一回再現されていって、同じテーマなんで割愛してますけども、で、この後ね、インプロに入っていくわけです。アドリブソロですね。はい、こんな感じで入っていきます。で、このインプロの直前の部分は、とてもピアノのボイシングがいいのでちょっと見てみましょう。右手の方には密集した形でコードが鳴らされていて、左手の方はもう完全5度ですね。とても安定したボイシング、分厚い響きです。さあで、インプロの方を見ていきましょう。インプロからはいきなりね、音が減ります。これもとてもいい工夫ですよね。音の数を増やしたり減らしたりすることによって、雰囲気を変える、メリハリをつけるっていうことです。はい、こんな感じになってますね。で、右手の方で細かいリズムで、ソロのメロディーが始まった瞬間、伴奏がいきなりシンプルになるんですよね。さっきまでの伴奏は何だったんだっていう風に思うぐらい、ベターっとコードを頭で鳴らすだけっていうとてもシンプルな伴奏になります。これもね、まさに繊細なメリハリの付け方だと思います。要するに、こっちを聞けと。伴奏は今は聞かなくていいから、もうコード鳴らすだけだと。そういう風に言ってるわけですね。ただ、そうは言いつつもやっぱり、頭でルートを鳴らさないっていう瞬間がとても多いです。ここはもう徹底してますね。ここもね、音がないですし、ここもやっぱりルートが頭ないですし、もうとにかく徹底してるわけですけど、ここの瞬間なんか楽譜見てても面白いですよね。もうなんか、バッハの楽譜見てるみたいな感じで音が順番にリズムをずらして入ってくるっていうことがわかります。もうとにかくタイミングをずらしまくるんですね。小説の頭からタイミングをずらす。いろんなセーブで入ってくるタイミングをずらす。
音のアタックのタイミングってのをずらすことによって、たくさんのセーブが動いてるんだっていう、そういう雰囲気を出してるわけです。で、この続きですね。このあたりもね、細かいんですけども、ちょっとスイングしてるんですね、ここで。ちょっとスイングして、スイングジャズっぽくなったかと思いきや、ここではスイングが切れて、ストレートなビートになります。ビートの変化がすごく繊細でこまめにつけられてるんですね。でしかも次の瞬間になると、今度はね、203連のリズムになりますよね。で、しかもこの次の瞬間にはまたね、スイングジャズになります。ここかっこいいですよね。めちゃくちゃジャジーですね。シンコペーションのリズムもここでは入ってきて、とても活かしたアレンジになってます。なんかね、まるで変奏曲聴いてるんじゃないかっていうような気がしてきますね。すごくアレンジの仕方が、バリエーションがあって、全く飽きることがありません。で、当然かのようにやっぱりね、ベースは、頭では鳴らさないと。ルートは頭では鳴らしませんよと。これは徹底してるわけですね。はい。で、スイングジャズやったと思ったら今度はね、いきなり203連のリズムになってジャズワルツかっていう風になるんですね。ズンチャッチャ、ズンチャッチャになるわけです。ビートの変化が本当にこまめです。このインプロビゼーションの部分は特にそうですね。一体本人の頭の中でどういうビートが流れてるのか恐ろしくなるんですけども、とても繊細ですよね。ビル・エヴァンスのピアノ演奏って内省的なんていう風によく言われますけども、まさに本当に内省的ですよね。本人の内側の中にある世界観をもう描き出してるっていう感じがします。で、こういうね、ジャズワルツかと思ったら、やっぱり今度はいきなり細かい音符になってメリハリがつくと。やっぱりすごいですね。ここの、もうなんかどうなってるのかわかんないぐらい複雑に絡み合いながらいろんなセーブで音がどんどん入ってきて、リズムがずらされまくったと思ったら次の瞬間にですね、この刻みですね。スイングも取れたストレートのリズムでジャジャーンと刻む。これ印象的ですけども、本当にこういうことをもう常にやり続けてるっていう感じがします。繊細なメリハリの付け方。それをずっとやり続ける。これがビル・エヴァンスの特徴と言えるでしょう。はい、ずっともうやってること一緒ですね。ルートはやっぱり遅れて鳴らしますよと。でしかもここでルートを遅れて鳴らすことによって、ビート感も生まれますよね。音が2拍ごとになるわけですから、ただ単に4拍でコードをジャーンって鳴らすよりは、ビート感が生まれて、いい効果も生みます。はい。だんだんね、後ろの方になるにつれて、右手のメロディーがね、盛り上がってきて、だんだん細かい感じになってきます。で、それに、こうするように、左手の伴奏っていうのはめちゃくちゃシンプルになっていくんですね。超シンプルです。なんか、ね、気分が盛り上がってきたら、こう、だんだんね、左手の方も暴れていっちゃいそうな気がするんですけど、そこに関してはやっぱりビル・エヴァンスはね、内省的ですね。とても冷静に弾いてます。はい、これで、インプロが終わってテーマの再現に入っていくわけですけども、もう本当にとにかく徹底してますね。
ルートを頭で鳴らさなくて、ルートを遅れて鳴らす。そしてコードを鳴らすときもリズムをずらすんですよね。でそれをここまで繊細に徹底してやることによって、もうあまりにも美しい雰囲気を作り出すと。これちょっと一朝一夕で真似できるテクニックな気はしませんけれども、テーマの再現部分にもね、ちょっと見てみましょうか。これ再現部分はほぼほぼさっきと一緒です。なんなら、一番最初のテーマの提示したところよりも、よりシンプルになってますね。テンポも上がっていて、さらっと再現していきます。大味にならないようにしてるわけです。で、ほぼほぼ一緒なんで割愛しちゃうんですが、ちょっとだけね、コード進行変わってる部分があります。ここのコード進行ですね。ここが、ベースラインが半音加工する形になっていて、よりドラマチックになっています。さあ、で、あとはね、ほぼほぼ一緒なんですけども、最後の方に差し掛かっていきましょう。なんかもう、一体どうなってんだっていう感じのリズムですよね。すごいビート感だと思いますけれども、長く伸ばしているこのメロディーのね、分厚いコードと、細かく刻んでいるこのベースラインの掛け合いっていうのがすごく心地いいです。はい、こんな感じで、またね、テーマが再現されていくわけですけど、その前のところね、ここの部分に、またね、リズム的にちょっと面白いことが行われています。203連で進んでいくんですけども、ここにね、ちょっとポリリズムとは言えないんですけども、ポリリズムを匂わせるかのような雰囲気があります。ここですね。ここで、ちゃんちゃんちゃん、ちゃんちゃんちゃんっていう風に、音符4個分で一塊になるようなフレーズが繰り返されてるんですね。なので3対4のポリリズムの雰囲気が一瞬だけあります。こんな感じでちょっとポリリズムっぽいエッセンスも組み込みながらリズム的な複雑さっていうのを描いてると言えます。さて最後のところはね、テーマをもう一回再現して終わっていくわけです。せっかくなんで聞いていきましょうか。はい。という風にして終わっていきます。最後のこの部分。ちょっとリズムがクってね、シンコペーションで入ってくるわけですけども、これはね、インプロビゼーションのところの一番最後のシンコペーションを再現していると言えるでしょう。ここですね。ここのリズムを再現してると。なんか、こういう前にやったことをもう一度ね、再現しつつ、ちょっと変更して、変装して、もう一回やるっていう部分についてもやっぱりクラシック音楽っぽさを感じる気がします。変装っていう発想ですよね。で、一番最後の終わり方ですけども、すごく低い低音を鳴らして、で上の方では、キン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 高い音で、完全5度とか完全4度の音程を鳴らす。これはラベルですね。ラベルっぽい音の使い方だと思います。さあ、というわけでね、こんな感じの曲になっていたわけですけれども、いかがだったでしょうか？曲自体はシンプルと言っていいと思うんですよね。コード進行とか本当にジャズらしい251だけですし、メロディーラインもどちらかというととてもシンプルな曲だと思います。というかシンプルだからこそアレンジで生きたんだと思うんですけれども、ただやっぱりね、ウィル・エヴァンス流の美学っていうのがすごく詰め込まれたピアノ奏曲だったと思います。ウィル・エヴァンスはトリオもやってるわけですけど、トリオでもやっぱりね、この横の流れ、メロディーの流れっていうのはすごく意識されていて、ベースを弾いてるやつがベースでメロディーっぽいことをやっちゃうとか、ドラム叩いてるやつがなんならね、ドラムでなんかメロディーっぽいことをやっちゃって絡んでいくみたいな、そういう動きっていうのも特徴的だったりします。で、やっぱりね、ピアノソロでやってることも一緒ですね。ピアノソロなんだけど、ピアノソロの中にたくさんの人がいて、
みんながそれぞれ違うことをやって絡み合ってるみたいな、そういう雰囲気があったと思います。というわけでね、今回の分析はここまでさせていただきます。面白いと思っていただけましたらチャンネル登録、高評価ぜひよろしくお願いします。では、ありがとうございました。